お前ジーパンツンツルでんやんかよそれ。こういうやつだからびっくりした小学校から来てるのかなと思ってこういうやつなの。あ、そういうやつなの。それは失礼しました。びっくりしたわ今。俺がびっくりした。長持ちすんねえと思ってお前のジーパンタイヤ買いました次は林道ですね。ツルテンって言われるちょ。そんな流行ってんのそういうのが今。知らない。これ多分ね、大輝が来てたやつ。じゃあホラーは子供のいやいやいや、もう大輝がもう高校生とか。じゃあそういうやつなんだ。そうそうそう。びっくりした大輝が小学生の時じゃない。小学生の時の今お前が来てんのかなと思ってびっくりしたわ。大輝が福岡に行く時にもう切らんから切るっつって。そう。あ、切る切るっつって。でもツンズルてんやんかよじゃあ今方と。いや、俺はこういうやつなんだなと思って。俺ほら疎いからさ。俺ツンツルテン。下向いたら汗がついたんじゃん。ちょっと待って。もう気になるから取っとけ。じゃあね、お疲れ。